相当遅いね。相当コメント流れたのさ、その金メダル取った時に。ああ監督見てないけど。そうだ、もうテレビ消しいよ。あ、まあつけた、あ、いや、まあつけたでもいいけど、いや、まあつけたでもいいよ。つけたでもいいよ。いや、つけたでもいいよ。あと記録的に大雪って感じ。恐ろしいな。記録的に大雪。やばい、8割運休らしい。帰れんのかな。いつも帰れんのかな。ケツ見せんなよ、ケイスケよ。パンツ頭皮が見えてるんだよ。これは倒せるか。出たかっこいいやつ出たかっこいいやつ出た倒していく。え、8割止まってる。8割運休らしい。今日今日マジっすか。あれだよ。いや大丈夫かな。2割通せば地下鉄は動いてるだろうけどな、さすがに。そっから先だよな。そっから先だよね。横浜から地下鉄で帰れるんですか。横浜から神奈川か千葉に帰れる。横浜から地下鉄って何動いてる。横浜までは地下鉄。横浜から地下鉄って言っても横浜までは地下鉄ですよね。東急東横線。東横線はでも途中まで。東横線で新宿までは多分行けるね。新宿までは地下鉄で横浜行って横浜から渋谷行ければ東横線で半蔵門で帰れるんで。横浜からもう東横線で行けんじゃない。で渋谷まで行けるじゃん。渋谷でじゃあ半蔵門でみたいな。半蔵門で、はい、終電まだ動いてないとこあるの。マジで終電って何だよ。終電ってなんだみたいな感じ。え、猫人調べたけどママは日本では DVD 化さえしてない。ホラーじゃん。どこで聞いたお前。いやこれね予告編があったの、うん、普通に映画見た借りたら DVD 借りたら。お前その予告編本当にあったのか。あったあった。だからドーンやってんのかな。え、やってないの。映画だけ。なんで予告編したの。ドーン DVD で嘘。あ、あたりドン。でもさ、ママさ、マジでそれ面白そうじゃない。今さ、予告編をさ、見た人に言ってんだよね。でもマジで結構怖そうで。ちょ、待ってこれ何。ちょ、待って、歩いて帰るよ、メガネって書いてあるけど、どうして全部俺に結びつけるのって。いや、全く俺が帰るって話じゃなかったんだけど。ちょっと待って、ちょっと待ってね。なんかあったら俺に話結びつけるのやめてくれる。なんで俺にいちいち。そうか、最近多いんだけど、なんか無理やり俺に話くっつけやついんだけど、これなんなの。ちょっと初コメなんだけど、ちょっと楽しい、うん、なんだろう。はい、どうぞ話し続けてください。話し続けてください。もう言いたいこと終わりました。言いたいこと終わりました。大体終わった。あ、大体終わった。大体終わった。あ、いや、ダメ。全然ダメでしょ。全然ダメでしょ。ママ見ようよ。いや、俺 CM で、なんていうか、ホラー映画の CM 流れんじゃん。あー、需要とかよかったよね。そう、切れそうになる、マジで。苦情入れようかと思う、マジで。あー。いや、なんで見たくない。でも苦情あったでしょ。いや、全然あるでしょ。多分着信音とか苦情あったのと思う。うん、いや、俺すげえ腹立ったもん、マジで。怖すぎるやつってなんか苦情来るよね。ああ、いやてか CM でそんなことすんだよと思った。ん？いや、今信じてるわけじゃないけど嫌じゃね。嫌じゃね。ギレルモ・デル・トロ、多分それだと思う。まんまはい。ああ、すごい、殴られてる。あ、そうそうそう。すごい。あ、サイレンの CM、苦情来たんだよね。いや、あの窓の外から子供がママママっていう、お父さんお母さんってやってて、でもお父さんお母さん視点からはその子供がゾンビに見えるみたいな表現があって。あ、そんな感じ、そんな感じ。 それが苦情来て、はい、私変わった。やばかったよお前。おー、ふざけたってチャンネル変えるんだ俺。おー、ふざけたとか言って怖えじゃねえかと思って。おー、ふざけんなって、ふざけんなっつって、今の CM だよなとか言って、めちゃめちゃムカついたんだけどと思って。あれマジでめちゃめちゃムカついたぞと思って。いや、あれすげえムカついたもん、あれマジで。俺娘が死人になってるやつね。そう娘は気づいてないけど、マリカルビは死人になってるやつ。俺もカズのこと同じだった。ほらすっげえムカついたわ、ホラー映画の CM。 テレビ見せていけないホラー映画の CM 流れんの。怖いのダメでしたっけ。若干怖いよね。怖いのダメでした。いや、怖いのダメ。 L4D2 やってんの。いや、外国のね、ホラーは全然怖くないんだわ。わかるでしょ。
ゾンビはさすがに怖くない、ね、日本がやばいんですか。幽霊とかダメなんですか。そうそうそう、幽霊は怖いんだけど、ゾンビは怖くない。ゾンビは怖くない。そう、ゾンビは怖くない。なるほど。だ、幽霊のやつ見たとさ、押し入れとか見たらさ、どう出てきたらどうしようとかなるけどさ、ゾンビは出てこないだろ、そこから。あそこからゾンビは出てこないだろ、あの押し入れから。え？だいたいいますよ。何ってこと？幽霊。いいから。いいから。いないから。え？幽霊はいるよ。いや、いないね。いや、お前さて否定したらお前どうするんだよ、お前。お前はぼったくりだから。坊さん。坊さん、坊さんぼったくりだから、いねえから。いねえから、マジで。マジで、坊さん。戦争だよ、戦争。じゃあ、お前、幽霊見たことあんだな、お前。お前、あんだな。ないんじゃねえか、お前、この野郎。あ、いねえんじゃねえか。おめえは。ウェルカムなのか、お前。ほんとキャラ、お前。お前、だるすぎるぞ、お前。お前後ろ見てみて、お前、お前エロいでやってる、上エロいでやってる孫子しか見えねえよ、お前後ろ見てもエロいでやってる孫子しか見えねえ。今やってるのは鉄道さんです。はい。うわ最悪って言ってる孫子しかいねえよ、後ろ見てるお前。あの怖いね、シャンプー中さ、俺子供の頃さ、目つぶるの怖かった。あ、わかるわかる、それわかるよ、怖かった、それわかるよ。いや、目開けてさ、気づいたら目の前に何かいるんじゃねえか。そうそうそう、わかるよそれ、わかるよ、わかるよ。いや、怖かったよ、昔、小学生ぐらいの時。いや、わかるよ。うん、ホラー映画見てさ、じゃあ風呂行こうっつって風呂行ってさ、ストーンで行こう、いや、怖えーとか言って、え、わからんの。まあ、そんなんだから寄ってこねえんだよ、おめえよ。おめえ、なんで全然怖くねえんだよ、お前。お前、寄ってくるもんも寄ってこねえよ、お前。しかもだからさ、幽霊ってさ、水場に多いとかよく言うじゃん。ああ、幽霊だから、お風呂場とトイレと台所ね、そう怖かったね。わかるよ。あ、なに、ママはまだ日本未公開なんだ。あ、そうなんだ。違う、気持ちなんだ、難しいな、確かに。待ってね、ママちょっと見たいな、そしたら映画化したらね、うん、いや、マジで面白そうなんだよ。いや、何も感じないけど、なんかさ、いたら怖いなっていう気持ちあるじゃん。目つぶるんだよ、水場でしかも。でも、私の手じゃないみたいな、あるじゃん。なんか呪音かなんかやった、私の手じゃないみたいなあったじゃん。一個手が多いみたいな、ありましたよね。すいません、見てない。あーうわー、こりよーこりよーこりよー、いや、手が一個多いみたいな。あー、確か呪音だ。ホラーじゃないわ、ホラーじゃないわ。ホラー好きでも嫌いでもないですけど、あんま見ないじゃ見ないですね。そんなにでも怖くないですか。怖がるタイプじゃない。怖いですけど、ふうみたいな。あ、怖かったみたいな感じですね。あ、そういうのは確かにびっくりした、確かに。いや、子供の頃マジ怖かったですね。はい、お手洗いできました。うん、シャンプーで教えてくれて、後ろから視線を感じるんですか。視線を感じるまでいかないけど、もう常にこう、なんだろう、警戒はしてるよね。何が来てもいいよね。何が来てもいいよね、警戒してる。小学校マジだったわ。いや、怖ってなっちゃうよ。だすぐ目が開けれる状態にしとくよね、とりあえず。あ、そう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 。とりあえず目にちょっと接近来たと思ったらもうすぐ吹く。そう、すぐ吹く。もうすぐ吹く。すぐ吹いちゃうから。マジで。すぐ目開けれる状態にしとくよ。危ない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 。そうそう。目開けれない時間になっちまったかって。いやいや、怒るじゃん。怒るじゃん、そうやってあって。いや、昔は怖かったよ、マジで。いや、人生で俺の一番の恐怖体験は、まず終電をなくしたことがあって、で、歩いて帰ろうと思ったんだ、3駅ぐらいね。その時にこう線路の、もうその時なんかその、なんか Google マップっていうか、ナビみたいなのがなかったから、すごいガラケーだったから、
ったらもう線路から離れたらちょっとダリになってきて、え、もう携帯持ってるレベル。あ、そう、携帯持ってる、携帯持ってる。いや、携帯持ってる。いや、いや、小学校じゃないじゃん。いや、小学校じゃないよ。高校生の方の話だよ。おうおう。で、なんかその、こう、ちゃんと線路通りに行くのって難しいじゃん。まあ、なんか何かしらって。曲がり道とか。そうです。で、墓地があって、墓地が通るしかない、ガウが入って。え、今から戻るのスーパーダリンだけどみたいな。そんなガウある？いや、あるあるある。ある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 。あるある。いや、東武東上線にはあるから。あんの、そんな。しえまったーと思って、やーべ、怖えと思ってそれは怖いわ。やっちまったとか。墓地は怖いわ。これは怖すぎると思って。墓地は怖いわ、確かに。しかし、ここに来るまでに多分10分ぐらいかかったのと思って、踏切を渡ってから、やべえ、10分戻るのはきちいとか言って。いや、もう墓地通んのは怖いわ。いや、俺も、いや、しかも深夜3時とかだよ、うん、いや、3時は言い過ぎかな、深夜1深夜2時とかに、はいはいはい、もう真っ暗で、もう誰もいないんだ、周り、線路の近くまで。で、墓場でしょ、怖い、俺の人生終わりかと思って話してると思って、いや、通ったんだ、結局。曲ガンガン鳴らしてね、はいはいはい、そう、もう一人マイケル・ジャクソンですよ。いや、だからもういいじゃん、楽しいな、いやいや、楽しいな、いや、もうマジ、ほんとやばい、お化けは死なないって言ったような気がした。いや、もうね、でもね、もう相当速かったよ、多分歩くスピード。相当歩くスピード。あれ、一番の恐怖体験ですか。怖いね。一番の恐怖体験。こっちは怖いね。お邪魔しまーす。いや、もう独り言言っちゃいたくなるよね、マジ。いや、言うよ、むしろ、多分。言っちゃうよ、言っちゃうよ、いいや。だから、風の音とか急に強風吹いてさ、なんか変な音するんじゃん、さあとか言って、おーい、ふざけんなよとか言う、あ、マジふざけんなよとか、気持ちわかるわね、確かに。おい、ふざけんなよとか、風吹くんじゃねえよとか、もう、なに、スリラーかけんの、そこに。どうやってこうやって、踊りながら行けばいいじゃん、こうやって、マイケルみたいに。踊りながら行けばと。10時頃、ゲーセンから帰るとき、公園に女性が一人ベンチに座ってるの見て、さすがにビビったと。あー、ビビるかも、確かに。まあ、向こうもビビったと思うけど。おー、危ねえ。あの話知ってたから、あのさ、大阪行ったじゃん、あの大阪のさ、あの赤い女の人。あー、はいはいはい。あれとも結構怖いじゃん、はい。いや、怖いよ、マジで。勘弁してほしい。いや、なんか赤い女の人っていう話があって、その、コンビニで、こう、立ち読みしたら、公園に赤い服着た女の人がいて、うん、こっちをずっと見てるらしいんで、そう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 。で、こういうのあって、なんかもう帰ろうって言って、コンビニ外出て、外出たら、その女の人がまだこっち見てるんだよ、ずっと。で、なんか、近づいてくるらしいんだよ。っていうお話があるんだけど、なんかそのなんか、この場所となったところが、なんか大阪のなんとか公園とかで。そう。いや、マジ怖かったよ。いや、マジ怖かったよ、マジで。ほんとに。あの話はマジでね、怖いんだよね。あれ、その時エイタもいたよね。エイタくん、あ、多分いたよね。いや、エイタがさ、カツオさん行きましょうよって。俺、マジでエイタのこと嫌いになりそうだったね、マジで。マジで、エイタお前ふざけんなと思って。俺、マジで怖いからとか言って、エイタお前、マジでお前のこと嫌いになるわと思って。マジエイタやめろとか言って。若い女はよく聞くけど、全国的にあるのかな。そしたらヘイタがビビり出して、おめえ怖えのに無理すんだよと。おめえも怖えのに無理すんだよと。おっと、やっぱ最近やっぱあれだな、ピンチ。言うもんに覗いてくるやつがやっぱ一番怖かった。あぁ、金縛りにあって、金縛りにあって、ベッドの足元の方に黒い鍵があって覗いてて、気づくとだんだんこっちの顔の方に、そういうのがあって、あ、結構怖かったな、さすがに。しまった、外すな。終わった。うわー、やべ、金縛り中は出てくる、見えんか。うわ、すごい、ほんとか。あ、やねえかん。そう、金縛りの夢なんだ。
て夢とか、その体は寝てるけど頭は起きていたいとかが金縛りっていう動かない動かない。なんかもうなんかその子供の頃にその幽霊を見てるからそのさ、いるものっていう先入観がもうあるんだよね、中では。変わっていく。だからなんかちょっとね、そういうのがあるとちょっと怖いなって思ったの。あ、そうね。いけ。うわー、2回全然硬直ねえじゃねえか、西。いやー、すごいですね。硬直すごい。あーマジあかんな、これ見えるの。いやいや、でもまあ、でもね、そんなのその、昔のその、最初のさ手を見た時は結構ビビったんですね。え？って言ったビビったよね。でも子供すぎてね、あんまり覚えてないんだよな。でもあ、もったいね。これはきついと思う。うわっバスが回してる。つらいね。使うか。うわうまい。あらあやだ。あらやだ。練習してらっしゃる。あらやだ。もう中断何も見なかった。さあ疲れている。ヒロコンパイの鉄を打ち取るのは一体誰なんだ。確かに、まだまだ不敗。さあ、あと6人をいるね。6人をいます。あと6人。アントニー壊れてるのって怖かったよね。いや、怖かったっしょ、あれもマジ、ね、あれ、鳥肌もんだったでしょ。ねつか、マジ怖えじゃないの、ここと思ったもん、車降りた瞬間。はっとか言って、大阪で、大阪で、そうそう、なんかこう、四角いさ、こう前やつがあって、奥に鳥居があって、で、なんか祀られてるんだ。鳥居がもうぶっ壊れてて倒れてたんだ。で、その近くになんか花が1個だけ咲いてたんだね。明らかになんかここだけ不自然に咲いてたんだ。ここやばくねとか言って。いや、ほんとここやばくねって感じだったよ、ほんと。何あれってこと。いや、鳥居ってやっぱなんかさ、怖いイメージあるじゃん。あー、人はいや、あれ3人とかだったらマジで怖かったよ。結構いたから弱ったけど。なんか鳥居でさ、鳥居の近くに女の子がいて、顔を隠してて、なんか顔見たい顔見たいって言って、顔見たら死んじゃうみたいな。マジで、そういう話もあるから。ノーセンキューじゃん。ノーセンキュー、ノーセンキュー。全然痛くないよね。ノーセンキューって。でも自分そっから離れてもついてくるのがあって。マジで見たい見たい。ノーセンキューって言うのばっかり。イダヨイはハインデーって言うから。ノーセンキュー。イダヨイは非連想から突勝入らんので。あ、ハインデー。イダヨイとあまねハインデーですよね。ハインデーとかできつい。極端にスライドを。ジャッキャラカーブのギャラ。なんかね、じいちゃんとばあちゃんが実家の方でなんか2階に緑の人がいるんだよってずっと言ってたけど、見たことないんだよね。緑の人がいるらしいんだよね、2階に。実家の2階にいるらしいんだよね。実家？あ、実家か。実家の方の2階に、まあ、緑の人がたまにいるとか言って、じいちゃんとばあちゃんが言ってて、よくわかんない。見たことないんだよね。あんまり行きたくないんだよね。それ行きたくないんだよ、確かに。それ行きたくない。さすがに会いたくねーと思って。うわー、それで来たー。来てましたー。性格悪い。いや、光ったら撃ちますよ、僕は。勝ってる時間投げ。勝ってる時間投げ、性格悪い。自分の首を自分の首を絞める。ずぐしたね。フランスセラル結構好きな。なるほどね。まあ、若干エヴァを思い出すけどね、俺は。あれ宇宙に向かってこうやるような投げる感じが若干エヴァに。え、いや、あれじゃないの、当たんないんですよ。あれ体力減らして、そう、体力減らして
もうボロボロのところにとどめですよ。ぶっちゃけ動けないですよ。あそこ相性かえ、マルキンのとこにはないのって減ってきた。え、そうなの、マルキンのとこに出しましょう。一人増えてんの。そしてあ、下に隠れたわ。実はこの下にあと22人ぐらいいますみたいな。あ、今一人並びました。大丈夫これ。大丈夫、誰ですか。一人、一人獅子舞かぶってるやつ入ってもらった今、大丈夫。あれ今明らかに今並んだよね、今ね。今明らかに今並んだよね、今ね。しかも緑色だったよね、今ね。今ね。ご利用速報が。いやもう小田さんの話速報はいいから別に小田さんもういいから、小田さんどうせ勝てないから、小田さんはアルカナに浮気してくから、まあ、OK いいか、うわ、中だ、あ、いいや、おお、火災の動き、ドン、出たー、あー、シュー、うわ、弱え。うん？あ、発生の線。うわー、強え、その技。あ、補正切りや。うわ、走る。あー、繋がんねー、確認したけど。弱え。こういう部分マジ弱え。だっていいのみたいだし、数の子使ってみたら。ノーセンキュー。ノーセンキュー。弱いキャラには興味なんかないぜ。まあ、楽しいですよ。楽しいだけじゃ。触りたては本当にすごい楽しい。楽しいだけじゃ。勝てないぜ。だからサブキャラでいいですよ。サブキャラも勝てないからつまんないぜ。おお強い。おお。でもこれやるしかないですよ、このキャラマジ。全然減らねえ、体力が。いけ。うわあ、削れなかった。80センチ、80センチ打ってるのすげえな、ゆき。あ、出ません。昇竜が出ません。これはさすがに残るんじゃね、残るよね、絶望的、絶望的、やけつ弱ろうとバレているバレている、わあ、すかしげだ、やった中断、あやつ、どうする？たまがない。わあ、くない、バレている。かーまほー。あるよ。ガリゴミのマジンガー。ついにこの舞台へ。見てなくても分かった。一回見たしね。一回見たらね、こっちは多分爆笑しますよ。やるたびに。やるたびに爆笑しますから。いや、あの実況最高でしたよ。え、あの実況してる？どう見た？アークルブじゃないですか。アークルブじゃないよ、これは。こっちがやつだよ。また違うやつ。こう、ゲルティギアギグスで調べててね。あ、ギグス。家帰ったら。ギグス。ご名実況やるわ。名実況の人。さあ、ちょっとあの、リューマラさんはね、後から並んだんですけどね、これ難しいですよ、これ。難しいよ。これ難しいですよ。これ、審査入りますよ、これ。結構あるんだ。ああ、まあそれが一番有名だけど、俺のさっきから「ハンマーホール」っていうのは違うやつだ。ベノムって書いてあるやつ。
ベルムポチョムキンって書いてあるんですよ。ベルムポチョムキン。あー、それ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 。あれ違うのはスレイヤーだな。確かに普通にニコニコでギリ的な技術で検索しちゃう。全部出るよ。なんかいい子もないかな。いや、ベノンポチムキ。いや、それじゃないね。とりあえずそのあれさっきのどこだ。断罪の時は終わりました。エリティアイグフェクスでチャンジ。カシヤカシヤ。エグステシャルだもんね。何て言ったの？何て言ったの？ヘブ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 みたいな。ヘブないヘブみたいな。レッツロックマンは分かったけどさ。大丈夫これ流して。大丈夫これ乗ってないから。多分乗ってるよ。全然乗ってないから。あー多分見ましたねこれ。見た、はい、面白いですね。もう止まらない。全然逃げないの。嘘全然逃げないじゃん。嘘全然逃げないじゃん。ちょ今度真似し、じゃあちょっと次真似してもらおうよ。ちょっといいかも。全然意味が分からない。参考にするわ。ちょっとい, や早いっすよ。早いっす。違う違うって何。違うってFMB って感じ。おーっと FMB みたいな。おー嵐か。そう、どれだけおかしいんですよ。テンション高くなっちゃうとおかしいんですよ。おらーあんまーいやりこみのマジンガーハンマー一番見た方がいいのは
前じゃないの。これ一番見たわ。これが一番有名。